はい、そうなんですよ。うん、だからね、ああ、そうそうそう、ん、あれちょっとあれですね、カバンか、そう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 。だからこの年齢になって、この年齢なんで俺ラブライブアニメをミューズ好きになってるんやろうなって、この女の子たちを、声優さんとかこの年齢になってハマってるんやろうなって思ったね、これ。なんか、なんで？なんでこんなアニメこんなに好き？いや、まあ実際軽音とか好きですけど、なんでここまでラブライブに惹かれてんの？って思うかもしんない。でもやっぱり分かりましたよ。どっちなのかわかんないですよね。ラルクのファンなのって、ラブライブのファンなの、トールさん、トールくんとか、アリのトールはどっちのファンなのって。でも、わかりました。その謎が解けますよ。一応これが赤です。こっちはピンクね。みんな 見える？見えてる？見えてますよね。こっちはニコちゃんのピンクです。こっちもアキちゃんの赤。錦のマキちゃん、僕は一番最初アニメのキャラで好きになったのマキちゃんのイメージからの赤。全世界のみんな魅了する平成の錦のマキパネルだよ。赤ですって。でオレンジ、わかる？ラブライブの紹介なのかわかんないけど、赤オレンジやろ、これも光るでって。次なんやっけ？オレンジ、黄色？あの歌に呼ばれてこれから出会う。歌は光るよね。おお、光るね。ピンクと、これ透明なんですよ。透明とピンクは使わない。ちょっと一回カットします。